伐軍は長篠の戦いに勝った。だが完全勝利とは言えない。妖術に操られた連氏を助けることができなかったからである。しかし長篠で連氏と対峙した周泰は確信していた。連氏の妖術は解けかけていた。あと一手打つことができれば術より解放できるだろう。その一手はすぐにもたらされる。小田原城で仲間になった孫昌公が術にかかったばかりの連氏と遭遇していたのである。その時孫昌公は連氏との対決を避け逃げてしまっていた。もしあの時連氏と正面からぶつかっていたら。長篠での戦いで分かりました。連氏殿の術は不完全であると。この戦いで連氏に向き合っていれば術は解けていたかもしれないのね。気にしてちゃダメ将校。間違えたんだったらやり直せばいいのよ。幸い我らにはその術があります。そうね、ありがとう。みんな絶対に霊視を取り戻してみせるわ。連氏殿に彼らを撃たせてはなりません。死に任せ。残りはあいつらだけだ。まとめてひねり潰してしまえ。任せて。やった。はい、死に任せ。援軍一体どこから。姫様、なぜ戻られたのでしょう。しんがりは我らにお任せを。私は逃げない。電子の心を取り戻すんだから。出口当てろ。毒槍が入ってかまん。まとめて蹴散らせ。偶然の灯火のごとく、これ以上仲間は失えぬ。これ以上仲間を失えないわ。これぞ天の助け。助け立ち頼みますぞ。味方か。助かったぞ。我らはここで敵を食い止めます。姫様、連氏殿をお願いします。任せて。目の覚める戦ぶり見事。死に任せ。任せて。敵援軍を排除する。
士は俺が討ち取った。あんたには仲間がいる。困った時には頼りなさいよ。お願いと噛み砕いてくれ。任せて！行きましょう！
は一体。なんだか悪い夢を見ていたようです。やった、私たちの勝ちね。姫様、辛い思いをさせてしまいましたね。でもおかげで心を取り戻せました。伝子、よかった。さあ、これからは一緒に行きましょう。いいえ、私はこのまま妖魔軍に残ります。え、術にかかっているふりをして情報を集めるつもりです。姫様に刃を向けてしまった。これがせめてもの罪滅ぼしです。そんな、霊子。ご心配なさらず姫様、私を信じてください。長篠で皆様と戦う未来があるならば、その時にお味方すると約束しましょう。それでは未来にて。やったわ。すっ、さ、成し遂げてくれ。お前の心には闇が感じられない。よく。ええ。父様も兄様たちもみんないい人。あ、ありがとう。お前の優しさが。孫昌公の過去。桃水の地で霊子は術を解かれた。その後霊子は妖魔軍の情報を探るため一人敵軍に残っていた。しかしそれもここまでである。この戦いで霊子は討伐軍に戻る手はずとなっていた。過去は変わった。霊子殿の術は解けている。うん、霊子殿は木を見てこちらに着くはず。行くぞ、新たな未来を開くのだ。続け、一気に押し込むのじゃ。お断りします。
んじゃと、それはまさか騙してごめんなさいね。私の意志は私のもの、あなたの命令には従えない。任せて。総督殿の活躍見てるとしびれるよ。男の中の男ってやつだよね。おっと、そこは通行止めだぜ。どっから来たお前らで、はい、歓迎してやるよ。おっと、やべ、戻れ戻れ。いるのは孫悟空です。かの者を撃てばいつも弱者。その上で操られた方々と対すれば術は解けるはずです。またこの先に鉄砲隊が布陣しています。このまま進んでは危険です。私が先行し無力化してまいりましょう。それがし、俺と遊びたいのか？いいぜ、そらよ。大盤振る舞いだ、楽しんでってくれよ。雪村様はまだ術で操られているはず。なんとかして助けないと。やるじゃねえのよ。今日のところは退散してやるぜ。よし、悟空は追っ払ったな。これで術が解けりゃええが。我らも力戦せねばな。任せて。それがしは参る。私は一体しいものでした。お救いいただき誠にありがとうございます。これで敵も慌てましょう。今じゃ、
鉄砲隊打ちかけ！任せて！こりゃうかつに近づけ！した通り、これよりは皆様とご一緒いたします。ここは忍びの出番でしょう。なって帰ってこよう。わしは清盛と共にオロチを待つ。それがしはもう、それがしはもう、今飛行を止めねばならぬ。このことは疑いない。敵将王黎明が討ち取った。見ておれ、死の道を進むのみ。東水でお約束した通り、これよりは皆様とご一緒いたします。そうそう、しばらく妖魔のもとにおりましたので、いろいろな情報を得られました。ご期待くださいね。おい、これもらってくれんか。これをやろう。お前のみ、やるね。徳殿、確かに一度は道を違えたけど、むむ、死の道を何よりも重んじる宝徳殿のことだ。曹操への、いずれまた道を違えることになろう。その時は心得た。それがしも、いらっしゃいませ。本日はどのようなご用件で？ありがとうございます。奪起の関係により宮本武蔵は小田原城に果てた。代わりに命を長らえた海姫と孫昌公は、どうにかして武蔵を救おうと情報を求めた。そもそもあの時、小田原城には同校から援軍が向かっていたはずである。それが武蔵のもとに届いていれば、結果は違ったはずだ。海姫は島津義弘から情報を得る。当時同校は妖魔の大軍に囲まれ、援軍を出す余裕すらなかったのだという。ならば島津義弘の過去に戻り、同行を救えばいい。援軍さえ届けば
天下無双の剣が奪旗の関係に屈することはない。海姫と孫昌公は勇んで出撃した。わしの記憶通り、道光の城に妖魔が群がっておる。援軍なんて出してる場合じゃないって感じね。でもここで妖魔を蹴散らせば、小田原城の武蔵さんに援軍が届く。よっしゃ行くわよ、昌公。妖魔どもに阻まれて、それが小田原城に向かうはずの援軍です。奴らが小田原城に以来の武蔵の命も失われる。武蔵さんは絶対に助けてみせる。敵に囲まれて大変みたい。急いで行きましょう。切っても切っても切りがない。今までは小田原城に向かえ。援軍か、かたじがない。突然敵の襲撃を受け困り果てていたのだ。血の峰援軍が襲われているようだ。私が案内するゆえ助力いただけぬか。この先は進めぬか。別の船着き場へ向かおう。骨ごと噛み砕いてくれよ。やりやがったな。素敵よ。
南岸へ渡るのだ。 敵の数が多い。奴らが来る前に片付けるとするか。 地獄に存ずる。 任せて！ ダピちゃん！
団の敵はいてこましたんで。あれんな少女や表なめとったらいてまうで。これで小田原城の武蔵は助かる。可愛い少女になりさらすねん。敵将討ち取った。やった、私たちの勝ちね。援軍は一度体勢を立て直してから小田原城に向かうよ。何、妖魔の妨害さえなく到着が遅きに失することもあるまい。これで未来が変わるのね。それじゃあ戻りましょう。もう一度小田原城を守るのよ。さあ、道公の包囲を破ったことで援軍は無事小田原城に向かった。援軍さえ届けば天下無双の剣が容易に破れることはない。道公から報告が来たわよ。無事に援軍が出発したって。援軍さえ間に合えば武蔵さんならきっと切り抜き行きましょう。カイン、新しい未来を始めるのよ。純白の乙女、館様に託された小田原城、必ずや守り通す。そっか、私がここにいるから。お父様が城を守ってることになったのね。安心してる場合じゃないわ。はい、早く助けに行かないと。さっきの歩兵が。まだ諦めないなんて軽なげね。そういう人見るといじめたくなっちゃう。前線が危うい。急ぎ救援に向かうには。こっちはそろそろ限界かな。まだまだ。天下無双の剣をなめるなよ。骨ごと噛み砕いて。
すべきではなかったか。喧嘩の売り文句、結局俺の予想通りだね。お父様、助けに来たわ。いいところに来てくれた。巻き返す。されてるんだよな。おお、一段と冴えておいでですな。素晴らしい金庫活躍。この小田原城はカイ殿の愛しき風景、やすやすと妖魔の手には渡せぬ。眩しいほどの武だな。夏の太陽のごとくだ。仕方ないな。遊んであげる。私たちのお城も清盛に壊されたの。だからこれは復讐戦だよ。それなりに楽しめた。帰ろって。
天使は取り返せたか。皆の者、怒る敵を駆逐するのだ。はいはい、貴様はいよいよ地獄の様相よ。はいはい、鬼の居場所にふさわしかろう。ふん、いいだろ、出るぞ。王者がいる限り、お主らに勝ち目はない。なあ、戦も博打も不利な方が面白い。助けられたってことなんだよな。理屈はよく飲み込めてねえんだけどよ。ありがとよ。天下無双の剣、お前たちに貸すぜ。成し遂げてくれたか。お、やるなお前。お見事にございます。おお、やりよるな。